可愛いお顔が台無しよ。もうそんなことどうでもいいんです。大変なんですから。聞いて驚かないでくださいよ。まだ言ってません。失礼。なになに、どうしたの。みんな集まっちゃって。美穂がさっきから大変大変って言うんだけど、何が大変なのかさっぱりわからない。美穂ちゃん、どうちまちたか。そうやってどんどん邪魔が入るから言えないんです。あら、ごめんなさい。では改めてどうぞ。聞いて驚かないでくださいよ。自分が同じことばっか言ってるから話が進まないじゃん。はい、あのね、今から学校にテレビの取材がやってくるんです。テレビの取材？本当に？本当です。先生とマリア様が話してました。何しに来るの？さあじゃないわよ。京香ちゃんの話聞いてたんでしょ。職員室の横を通りかかったら聞こえただけなんだもん。最後までちゃんと仕事しなさい。スパイ失格よ。はぁ、千秋のことはほっといて。ねえ美穂、聞こえたところ断片的でもいいから話してみて。探してるとか、誰でもいいってわけじゃないとか。ちょっと待って、それってスカウトってことじゃないの？そうよ、この学校に可愛い子がいるってどっかで聞いてスカウトに来たのよ。テレビ局もいいところに目をつけたわね。ここに来るなんて。そうだよね。なんといってもこの学校には美穂がいますもんね。違うよ、私がいるんだぞ。ちょっと二人とも、このユミさんを差し置いて何言ってんのね、千秋。テレビ映りを考えたらやっぱり私でしょ。美穂です。私だって。私に決まってるじゃない。コウスケくん、誰だと思う？だから先生、それは困るんです。京香、テレビが来るって本当？どうして知ってるの？脳に放った草が盗み聞きしたのよ。学内では口は慎むことね。そんなことより、誰が来るの？
嵐山圭吾らしいけど。いやー、嵐山圭吾、美穂大好き、超かっこいいだもん。圭吾が一体何のようなのよ。それがね、君たちには関係ない。早く授業に戻りなさい。もう放課後なんですけど。じゃあ早く帰りなさい。すごい、先生と教科だけ敬語に会うつもりね。マリア様、敬語は何をしに来るんですか。来ないわよ。この話はお断りすることになったんだから。決めちゃったの？生徒会長の独断で。先生と相談して決めたの。ほら、こんなとこで騒いでたら他の生徒が不審に思うでしょ。仕方ないね。取材を受けるのも拒否するのも学校の自由。ここでも冷めてる。なわけないじゃん。私だって敬語のファンだもん。先生、取材受け入れましょう。そうですよ、学校の宣伝になってなるし。絶対学校のイメージ上げてみせますから。あなたたちには関係のないことよ。私たちの学校の問題じゃない。何か勘違いしてるんじゃない。これはね。はいはい。え、ロケバスが来る。やった、敬語が来る。転校してきてよかった。あ、あれじゃない。ちょっと待って。敬語、ようこそ。校内のご案内、私がお引き受けします。私、いい仕事ができる自信があります。派手な出迎えだ。わしもまだまだ捨てたもんじゃないの。甚五郎さん、敬語はどうしたんですか。敬語？ああ、あの若者か。あんみつを食いすぎて店で休んどるよ。全然展開が読めないんだけど。話を聞かなかったのはあなたたちでしょ。あの圭吾って男はな、子供の頃この町に住んでたそうだ。私の店であんみつを食べて、その味が忘れられなかったらしい。よくあるでしょ、懐かしの味を尋ねる番組。それでお店の取材に来たのよ。でも誰でもいいってわけじゃないとか。店の服を着て授業を受けてほしいって言われたから、他の人に頼んでくださいってお断りしたの。教科が看板娘なんだから代役は無理があるだろう。それで断ったんじゃ。美穂、全然話が違うじゃない。本当に役に立たない情報部員ね。
そういえばガセネタを運んでくる人がいるかもって今朝の占いで言ってたわ。先輩、みんながいじめるんです。みんな、ワラビアの直行よ。今からならまだ敬語に会えるかもしれないわ。敬語、待っててね。美穂も行ってもいいですか？もちろん。ユミさん、お騒がせ事件の罰としてみんなにご馳走してもらわなきゃ。先輩、先週お店に来たでしょ。京香ちゃんの同級生たちと一緒に。私は京香ちゃんのいとこでこのお店を手伝ってる翔子。よろしくね。コウスケくんって京香ちゃんの彼氏？だよね。だって京香ちゃん今日お休みだもん。彼氏ならそれくらい知ってるはずでしょ。京香ちゃんのこと狙ってるの？でもあの5人の女の子の中で誰か好きな子はいるんでしょ。やっぱりね。謝らなくてもいいわよ。17歳の男の子が勉強ばっかしてる方が変なんだから。
コウスケ君、彼女いない歴何年？なるほどね。じゃあせっかく5人も女の子がいるんだもん、まずは一人一人を知ることから始めましょう。知るじゃなくて深く知るの。焦る必要はないから、ゆっくり時間をかけてね。そうよ、知ることだけでは恋を叶えることはできないのよ。私の名前はミロショーコス、恋愛の女神アフロディーテのいとこ。これからこのみすぼらしい女の体を借りて、そなたに恋愛の極意を授けよう。恋愛は生きる喜び、恋愛こそ人生のすべて。そなたに愛あふれる日々が訪れんことを。私、今何か口走らなかった？いた子の才能があるのかしら。ちょっと疲れたわ。それよりコウスケ君、本当に恋愛の極意を授けてあげる。名付けて恋愛の格言。そう、愛の道しるべ。いくつも授けてコウスケ君を恋愛の達人にしてあげる。本当よ。自分の気持ちに正直になること、それが条件。わかった？よし、じゃあまず女の子たちを知ることから始めましょう。じゃあ誰を知ることから始める？本日の格言、知ることだけでは恋愛は成就しない。